はい、こんにちは、石原スポーツです。皆さんお元気ですか？はい、今日はちょっと忘れてましたけど、お待ちかねのこちら、はい、ウィルソンスタッフデュアルシリーズのご紹介です。それではどうぞ。はい、デュアルというのは2つという意味ですね。皆さんご存知の通り、デュアルウェルティング、ハミが2本、ウェルティング、ハミですね、入ってます。こうすることによって、指が非常に立体的に縫製されるというふうなね、ウィルソンさん独自の技術というふうなことになりますね。アメリカで販売されるウィルソンさんのグラブは全てこのデュアル仕様になってますが、なぜかということですね。アメリカの場合は空気が乾燥している上に天然芝のグラウンドが多い。つまり、ボールが不規則に弾むことが多いですから、しっかりボールをつかむということが大切になってくるからということなんですね。しっかりつかむ素手感覚ということですが、ウィルソンさんではこのグラブをリアルビッグハンドと呼んでますよね。しっかりつかむ素手感覚、それを可能にするためにこの手の形にグラブを極限まで近づきたい。これがデュアルの意図するところになりますね。従来のグラブと比較してその形状違いが分かりますよね。デュアル構造によって、不規則なボールもしっかり掴むことができる。芯ではなくて多少外してしまってね、指先のところに引っかかるようなボールでもしっかり掴めるというふうに、作られたグラブということですね。ウィルソンさんは守備率10割を目指すということをおっしゃってますね。ここまでデュアルテクノロジーについてお話ししましたが、ステアレザーについてもウィルソン独自のプロストックレザーを使用していますね。密度の細かいカリフォルニア原皮のうち、厳格な基準で選び抜かれたトップ 5% ほどの最上級素材を厳選しているということですね。外からは確認できませんが、こちらポケット部はダブルパーム構造、中に1枚革が挟んでありまして、耐久性を向上させているということですね。平裏部はソフト&フィットインサイド、立体的に縫製されたライニング指袋ですね、デュアルになってます。で、さらにソフトタッチレザーを収録することによって非常に指当たりが良い、あるいは表側と相性が良く、パーンと張ったポケットを形成するのに役立つというふうなことですね。ここまで、機能についてお話ししてきたわけですが、一番なのはこちら、品質が高い、完成度が高いというところでしょうね。ウィルソンさん、国産、九州はアクネの工場で職人さんがしっかり作っているというのがこの製品から見て取れますね。はい、どうでしたか？デュアルテクノロジーね、はい、興味のある方はぜひ店頭で確認してみてくださいね。それでは皆さん、さようなら。